おはようございます。今日も見てくださりありがとうございます。朝寝坊しました寝坊しましたって笑ってる場合じゃないね。昨日はとんでもない時間に目が覚めたと思ったら今日は寝坊、困っちゃう。ちょうどいい時間に目覚めてって感じよね。でさっきね、ズッキーニはさ、サイコロ状に切って、ニラは細かく切るよ。そしたらね、何した？ウインナーだ。ウインナーに切り込みね。今日はね、コーくん。そして鶏肉は厚みが均等になるようにするよ。ピッピッピッってさ、開いていけばね、よかふにこう均等になるからさ。で、食べやすい大きさに切る。うちは大きめだけど、焼き縮みをするしね、あんまり気にしない。一口のサイズに入ればいいし。ね。適当だな、本当に。で、軽く塩コショウね。これさ、裏表ともぴゃぴゃぴゃっと振るよ。そしたら小麦粉、また言えない、小麦粉をまぶすよ。これも裏表ね。ねね、調味料を合わせとくよ。分量はこれです。ちょっと字がちっちゃくなったような気がするけど。まあいっか。今日ね、この今まで使ってた酒を洗い終わったからさ、このボトルを洗って、新しい酒を移そうと思ってる。ね、また忘れた。岐阜のね、白、白王、なんだろうな。白王なんだったかな、忘れちゃったけど、そこの酒造会社ののをね、みりんと酒と新しくね、ポチってみたからさ。そしたらね、卵焼きの準備ね。今日はね、久しぶりにニラを入れた。トトはさ、ニラの卵焼き好きなのよ。でさ、昨日はさ、黄砂がすごい、黄砂が吹いてるっていうの、飛んでるっていうの、黄砂が吹いてるって言えば、私、工藤静香の黄砂に吹かれて思い出すんだけどもさ、そういう年代だからね、そうそう、黄砂がすごいみたいで、昨日、今日もかな。でさ、暑かったのよ、すごく、昨日も。もうさ、私今半袖なんだけど、ここ数日昨日はノースリーブに着替えようかと思うほど暑かったの。でも黄砂が飛んでるっちゅうから、窓開けれないじゃん。だから今季初クーラーをつけちゃったクーラーつってもさ、ガンガンにクーラーじゃなくて、なんかさ、うちのエアコン霧ヶ峰だったかな、なんかそんなのだったような気がする。それにさ、AI 自動ってついてるから、まあ AI だから私より頭がいいんだと思うんだ。だからね、その AI 自動をピッて、AI 自動で23度設定にしてたの。そしたらね、とても過ごしやすかった。ノースリーブにはならなくてよかった。4月からノースリーブだったらもう私、真夏はどうするってなるからね、ほんと。暑いのよ、とにかく。ちょっとほら、人より体感温度が高いの、私ね、ふくよかだからね、多分おそらくそうだと思うよ。もうね、ほんと真夏になればいつもノースリーブだな、私。もうたくましい二の腕を出してね、なんか干して、その二の腕だけじゃないけどさ、私の体が年々とこうたくましくなってる気がします。筋肉じゃなくて脂肪で、困っちゃう。もうね、脂肪がつきやすいの , 笑い事じゃないけどね。
で今日はウインナーはねブラックペッパーを振ってピリッとさせた。そしたら油を熱してズッキーニをね炒めるよ。ズッキーニ美味しいよね、私大好きなんだ。この前ね6本で200いくらかだったからさ買ったのもうこれほんと塩コショウで炒めるだけで美味しいもんね。そしたらねミックスベジタブルも入れて炒め合わせる。もう今日は寝坊したから簡単なもう副菜ね。まあでもさ美味しいじゃん。味付けはそうそう塩とコショウ、塩とコショウ何塩コショウと味の素もうねこれ無難で間違いないからね。これを炒め合わせればもう出来上がり。ズッキーニもさグリーンピースも人参もコーンも美味しいからね間違いない。もう寝坊した時は簡単に作るよ簡単にね。外だけだったらコンビニで買ってするかもしれんけどね、娘のもあるからさ。で鶏肉はね皮目から焼くよ。まあフライパンが満員御礼だけどね無理やり押し込む。とっても便利な5本箸でで片面1分半ね。そしたら裏返してもうちょっとねよかふに焼き色がつけばよかったんだけど、もう今日はねもう時間もないからねちょっともう蓋をして1分半蒸し焼きで合わせ調味料ね。このさ、タレがうまいのよね。そしたらこのタレをしっかり絡めるんだけど、合わせ調味料の中に酒が入ってるから、こうやってさ、絡めつつ1分ぐらいこうやって、酒のアルコールも飛ばす。もうね、このタレだけでね、ご飯も食べれる。私はね もうこれでさヤンニョムチキンの出来上がりね。そしたらね詰めるよ。今日はもう時間もないし考えたくもないから簡単な縦詰め。もうね考えるのがめんどくさいなとか今日はちょっとおかずが少ないなっていう時にはさこの縦詰めがね楽でヤンニョムチキンを立てかける感じで詰めるよ。そしたら卵焼きは断面が見えるように詰めるよ。そしてね、ウインナーね。コウ君もさ、美味しいよね。パリッとして。本当はボイルが美味しいっつうけどさ、一杯鍋使いたくないから、いつもじいじい焼いてる。で、カップを敷いて、ここにね、ズッキーニとミックスベジタブル炒めを詰める。でね、残りは私が食べたんだけど、やっぱ美味しかったよ。だってミックスベジタブルも美味しいし、ズッキーニも美味しいからね。で、ミニトマトを乗っけて、そしてね、今日は彩り花野菜ふりかけ。これさ、ピンクバージョンと緑バージョンもあるのよね。緑はまだ一回も買ったことないけど、気にはなってる。これで、今日のお弁当の出来上がり。今日はね、朝寝坊して、さらに簡単お弁当でした。そして、材料と分量これね。また概要欄にも書いとくね。最後まで見てくださりありがとうございます。ではでは、良い一日を。